はい、皆様こんばんは、ホムラと申します。今日はですね、水木クロエちゃんのボイスを皆様に聞いていただこうかなと思うんですけれども、まあ、所持している方はすでに聞いていますかね。あとは所持していない方もどっか YouTube とかで聞きましたかね。まあ、聞いていない方いましたら、この後に一通り流すつもりなので、ぜひ聞いていっていただければと思います。それとですね、その後に私の個人的に、まあ、ここのボイス好きだったよとか、ここのセリフ好きだったよっていうのを発表していこうかなと思いますので、お時間ある方はぜひそこまで見ていただけると嬉しいです。ではまずはクロエちゃんのボイスを一通り流そうかなと思いますので、聞いていてください。あのね、これサップ、スタンドアップパドルボードって名前で、サーフィンと違いパドルを使ってゆっくり海をクルージングってことらしいんだけど、漕ぐ棒があるのは安心だよね。波乗りとかは難しそうだけど、浮いてるだけなら私にもできるかも。私、クロエ。普段から水着ってわけじゃないよ。海とかあんまり行かないから自分でも変な感じなんだけど、そのおかしいところとかないかな。だいぶ水の上での動きも慣れてきたかも。できるとちょっと楽しい。これだけできたら得意なことに数えてもいいのかな。まあそうだよね。どうして私が海にって感じだもんね。できれば海には落ちたくないかな。なんか海水ってベタベタするし、髪もパサパサになるし、サメとか来たら嫌だし。一回海に落ちたら2回も3回も変わらなくなってきたかも。服も髪もびちゃびちゃだけど、水着なんだし笑われたりしないよね。はあ、疲れた。でも少しだけ楽しかったかも。魔法少女になってからこういう時間ってあまりなかったし。本当だよ。わあ、風の力を借りるとこんなに進みやすいんだ。サップって思ったよりいろんなことができるのかも。サップ、ちょっとできるようになってきたかも。最初はボードに立つのもまともにできないくらいだったから、何かが上達するのって嬉しいな。慣れてきたから次はボードの上でヨガに挑戦してみようかな。一応新体操部だったからそこそこ体も柔らかいんだけど、体幹を意識してポーズを取るのって難しいよね。でもやってみようかな。今日も遊びに行く？そんなに楽しみだったとかじゃないんだけど、せっかくだからそういうのもいいかなって。起きちゃった。小さい頃も夏休みは家族に無理やり起こされて朝の体操に行ってたから、なんだか懐かしくってちょっと面倒な気分。ごめん、何の話だっけ。たこ焼きが作られてるとこ見てて聞いてなかった。ネギ塩たこ焼きって明石焼きに憧れてるのかな。はあ、すごい日焼けしちゃった。夏の日差しってこんなに強いんだね。すぐ痛くなっちゃうのに、なんでみんな出歩いてるんだろう。夏の大三角形って織姫と彦星のだっけ。年に一度の会える日を二人とも待ちわびてるなんて。辛くても分かち合える関係っていいよね。ああ、びっくりした。そのさっき流れたホラー映画の CM が頭から離れなくて。作り物って分かってるし、魔女の方がよっぽど怖いんだけどね。
魔女？そっか、魔女に夏とか海とか関係ないよね。あのね、あの、私ちょっとでいいからあなたに力を貸してほしい。え、果てなしのミラーズって今のこの姿をコピーするの？それってまさかこの水着の私がハロウィンやお正月を過ぎてもミラーズに？両親は夏フェス、兄は海、姉はナイトプールで、弟は友達と虫捕り、そして私は家で読書みたいなのが毎年恒例だったから、今年は変な感じ。私が取っておいたアイス、お兄ちゃんに食べられた。私家でも影が薄いからちゃんと名前まで書いておいたのに、もう。あ、何？あ、私は海が舞台の本を開いて、お話に出てくる波の様子とか、潮騒ってこの音なんだとか答え合わせしてたの。夏に騒げるような人だったらって思うこともたまにはあるけど、うん、私は今くらいでいいかな。きっと楽しすぎるのも疲れちゃうしさ。ああ、風が気持ちいいね。マギウスの翼にいた頃はいつもローブを着てたから蒸し暑くて、裾をバタバタして風を送ったりしてたっけ。水着変じゃないかな。日焼けとかも気にした方がいいだろうし、落ち着かないからもっと重ね着したいけど、さすがに暑いかな。うん、え、ヒイラギさんとサトミさん、どっちがウイちゃんと一緒に砂のお城作るかで揉めてる。そういえばあの人たち小学生なんだっけ。しっくりこない。玉木さん、泳ぐのが苦手なんだって。宝崎山ばっかりだしね。私も5メートルくらいなら泳げるよ。向かい風でもパドルは止めない。風と太陽が味方についてくれたのかも。波に乗っちゃってても悪くないかも。久しぶりにすごく汗かいちゃった。クロエちゃんのボイスは一通り聞いていただきましたけれども、どうでしたでしょうか。皆さんに刺さるようなボイスありましたかね。ではここからは私の個人的な、まあ、好きなボイスを5つぐらいですかね、ピックアップしてきましたので発表していこうかなと思います。ではまずは5位から。あ、今日も遊びに行く？あ、今日も遊びに行く？あ、今日も遊びに行く？まるで仲のいい友達かのように、まあ、フランクな感じで、まあ、クロエちゃんが誘ってきてくれる、そんなような感覚に陥るようなセリフですね。では次は第4位ですね。あのね、あの、私、あのね、あの、私、あのね、あの、私、もうまるでなんか告白されてるかのような、もうこのあのね、私だけでもういろんな想像力ができてしまうような、まあ、この後に告白もあれば、まあ、他のシーンもあるかなみたいな、まあ、結構この先のセリフをもうちょっと自分の中で想像して考えることができるようなセリフとなっておりますので、まあ、結構あの興奮するというか、好きなセリフですね。はい、では次は第3位ですね。本当だよ、本当だよ、本当だよ、本当だよっていう言い方のこのイントネーションというか、上目遣いとかでなんかクロエちゃんから言われたらちょっとドキッてしちゃいそうな、なんか言葉ですよね、うん、では次は第2位ですね。もう、もう、もう、もう
もうもうって言うと思われて牛さんかのような感じですけれども、なかなかクロイちゃんがこんな表情で、まあ怒ってるというか怒るっていうのは、まあ珍しいのかなと思いまして、このもうもうもうって言わせすぎると本当に牛みたいな感じで、ちょっと切って逆にフフってなるのが、クロイちゃん怒ってるとちょっと申し訳ないなっていう気持ちでありますけれども、まあ結構このセリフは好きなセリフですね。ではラスト、私の個人的な好きなセリフ第1位はこちらですね。起きちゃった、起きちゃった、起きちゃった。もうこの起きちゃったっていうこの言い方も含めてですけれども、まあいろいろとまあ想像できてしまうような、これもセリフですよね。まああのね、私もそうですけれども、本当この起きちゃったっていうこの言葉、しかもこのイントネーションの言い方で、本当に何がとは言いませんけれども、いろいろと想像させていただけるような、なんかセリフとなっていたので、もう一番なんか好きかなと。最後にですね、まあ1位から5位までの結果はこんな感じになっているんですけれども、まあここまで最後まで見ていただいた方は、もうちょっとだけお付き合いいただきたいんですけれども、この1位から5位までですね、何かを持って1位から5位というわけではなく、本当に好きな順に選んだだけだったんですけれども、なんかよくよく見てみると、あることに気がつきまして、まあ、それがですね、5位の今日も遊びに行くっていうのが、いわゆる付き合う前の、いわゆる友達の状態ですね。単に仲がいいだけの状態ですね。それがあのね、私というのがもう告白。もうそこでもう、あなたのことが好きです。みたいな感じで、まあ、告白されると。まあ、その次のこの本当だよっていうのが、この付き合い始めて、なんか少しイチャイチャし始めた時の、まあ、ボイスというか、本当だよみたいな、私のこと信じてみたいな、なんかそんなようなニュアンスというんですかね。でその次の第2位のもうが、まあ、付き合い始めて少しこなれてきたのか、まあ、イチャイチャだけではなく少しツン要素を出してくるっていうんですかね。もう私に構ってよと、私のこと気にしてよもうみたいな、こっち見てよもうみたいな少しね、こなれてきてから、ツイン要素とデリ要素を2つなんか出してきたクロイちゃんみたいな。で、最後にこの第1位の起きちゃったっていうのが、もう、どっちの家にいるかは知らないですけれども、まあ、隣に寝ている彼女みたいな、あ、起きちゃったみたいな、まあ、そんなような感じで、なんか、ちょっとしたストーリーみたいな感じになっているのを気づきましてですね、たまたまこの10位にしたっていうのもあるんで、これに気づいてちょっとフフって立ってしまったんですけれども、まあ、こんなような感じでですね、まあ、皆様もしお時間等々ありましたら、まあ、好きなボイスはどれかなとか、あ、このボイスのここの部分いいな、このセリフとか、まあ、たまたま最後こういうストーリーナッチックな形になりましたけれども、まあ、これとこれの組み合わせで意外とストーリーチックなものも作れるなとかっていうような遊びも、イベント終わってちょっとやることないなみたいな人たちは、まあ、こんなような遊びをしてもいいのかなと思いますので、いろんなキャラのセリフボイス聞いていただければと思います。ではご視聴いただきありがとうございました。お疲れ様です。